岡瀬相手にどんなピッチングを見せてくれるんでしょうか。打ちました、高いバウンド、このところショートが取る、アウト、守るタイミングでしたが、すでにアウトです。バッターは2番に入っている大木、まずはアウトを取っています。バウンド上今村、そしてキャッチャーは阿部、このバッテリーをファイターズ打線がどう攻略していくか。2アウトになりました。バッターボックスには3番稲葉、打ちました、打って3アウトです。この回ファイターズ三者凡退です。ファイターズのマウンドに上がるのは先発の久美、これから注目の立ち上がりになります。バッターは田中、打ちました、これはセンターに出ました、
対ジャイアンツでしたが、ここは三者凡退に終わっていって、ファイターズの攻撃、バッターは2番、大井、先ほどの打席はショートゴロに倒れています。
ことになりました。ランナー出ましたがジャイアンツ得点はありません。
打ちました。アウト。バッターボックスは3番、中村。
ったのは沢村、打ちました。